はい、ということで前回の動画に引き続きですね、子供代理士についての動画となります。で、子供代理士の資格のね、取得方法ということで、やっていきたいと思います。今ざっくりと決まってるのがですね、資格条件として、まず5年以上の子育て経験者、または保育教育機関の経験者ですね。これはね、やっぱりもちろんこの子ども代理士っていうのは、まあ、子どものね、代弁をしてね、子どもの、その代理人をするわけですから、まあその子どもとね、話すのが苦手とかね、話したことがあまりないとか、子どもの気持ちがよく分かんないとか、そういう人はね、さすがに、できないと思うので、5年以上のね、そういった子どもとの関わりがある人、コミュニケーションをずっと取ってきた人であれば、まあまあそのね、やる資格はあるのかなと、できるね、最低限の力はあるのかなということで、まず資格条件として5年以上のね、経験があるということをまず条件とさせていただきました。それからですね、まず、1時2時3時と分けました。これはね、やっぱりね、もう誰も簡単に慣れてしまってもね、困る資格なのでね、子どもの本当にこう大事なね、本当に難しいところをやっていくってことで、ある程度の能力がある人ではないと資格が取れないようにしました。結構厳しくなってると思います。で、まあ、1次は筆記試験ですね。これ最低限の知識がないともう話にならないので、まあ、法律的なところであったり、心理学とかね、まあ、そういったところであったり、まあ、法律的なところで言ってはまあ憲法から始まり、まあ、民法ですね、まあ、家族とか親子のについての民法であったり、児童虐待防止法であったり、児童福祉法とかね、あとは子どもの権利条約とかね、まあ、そういったところですよね、まあ、条例とかね、そういったところについての最低限の知識がないと困るということで、その辺はしっかりね、勉強して頭に入れて、もらってね、すぐ答えれるようにしてもらわないと困るので、その辺については筆記試験で、やっていきたいと思います。で、まあ、そのね、だから筆記に必要なところ、まあ、知識として必要なところっていうのは、このね、講座、YouTube ね、この YouTube で無料通信講座ということで、何個かね、講座の動画をね、作っていきたいと思います。この子ども代理士の資格を取るにあたって、必要な知識を、まあ、解説するね、無料通信講座の動画をいくつか作っていくので、まあ、それを見て勉強してくださいっていうことですね。はい、無料の教材です。ね、誰でもどこでも勉強できるように、しておきたいと思います。はい。で、まあ、そこの筆記試験で、まあ、合格、した方はですね、まあ、この時点で、まあ、仮のね、仮の子ども代理士としてのね、仮の資格っていうのは取れるようにしました、ね、一次試験で、まあ、仮免みたいなもんですね、車で言うと、ね、ただ仮免なんで、まあ、外に出てね、その子ども代理士として、業務をするとか仕事をするってことはまだできません、ね、まあ、その先にね、子ども代理士として、子どもを助けることを仕事にしたいという人は、その次に進んでもらいます。で、一次合格した人が、その二次三次を受ける資格が生まれてくるということですね。で、二次は何をするかというと、まあ、書類審査ですね。その人の経歴とか、まあ、人となりっていうのを見るっていうのと、あとは論文ですね。その人の考え、思いだったり、考えだったり、うん。まあ、自分がね、どういう思いで、どういう経験をしてきた上で、この仕事をやりたいと思っているかとか、そういったね、ちょっと論文、をね、作文をちょっと書いてもらって、で、それを見て、後日ですね、この人はもう絶対やってほしいと、もうやる資格はあると、絶対やってほしい、そういう人を選びます。書類で、ね、論文と書類で選びます。で、そこで、通った人が三次試験です。今度はね、三次試験は面接です。
ね、僕とちょっと会ってね話してもらいます。それから軽い実技ですね、まああのこの仕事は本当にもう実技がメインになるので、まあ、軽くね、まあ、想定してですね、ちょっと実技技能試験ということで、やっていきたいと思います。でも3時に行けばね、まあほぼほぼもう子ども代理士ね、あの NPO 法人、 NPO 法人専属の子ども代理士として、やってもらうということになると思うので、もしそうなると本当にもう実務としてね、仕事として、子ども代理士として、現場に行って子どもを救出するということをやってもらうようになると思います。でもちろん仕事なんでそこにもね報酬、絶対出るんで、報酬支払うので、それが仕事になるというふうな感じで、やっていきたいなと思っております、ね、で、この試験をじゃあいつやるかっていうことなんですが、この試験のね、あれですね、テスト用紙とか、まあ、講座がまだ全然ねこれからやっていく感じなので、そうですね、まあ、この辺の準備ができ次第、報告していきたいと、告知していきたいと思います、ね、まあ、夏頃にはできたらいいなとは思ってるんですけどね、なかなかあの準備が大変なもんで、いつになるかはまだちょっと明言できないんですが、ね、やっていきたいと思いますんで、まあそのまあ、応募人数によってね頻度は変えていきたいと思います。最初はおそらくねもう全然いないと思うので、半年に1回とかになると思うんですけど、いやでも分かんないですからね、本当に殺到するようなことがねもしあるようであれば3ヶ月に1回2ヶ月に1回とかね、いうふうになるとは思います。はい、ということで、子ども代理士の資格の取得方法ということで、解説しました。親子断絶をぶっ壊す。